全空に普遍的に存在、つまり元素そのものとしてどこにでもいるということか。姿はないがどこにでも。ルリアの状態と関係がありそうだな。なるほど。じゃあ今まで感知できなかった薄い気配を最近になって感じ取ったということは、権限の予兆ではないでしょうか。元素の集合は実体化を意味するかと。なんだかわかんねえけど、普通に姿を現すってんのか。じゃあいつもみたいに沈めてやろうぜ。まだ暴走と決まったわけでは。そうだな。とりあえず様子を探るためにポートブリーズに向かおう。ポートブリーズに？あ、風が集まる島だから。ああ、四大元素を司る存在が権限するなら、そうした立地の可能性が高いだろう。なるほどな。じゃあ早速港で定期便に乗ろうぜ。あの島にはラカムたちもいるし、グランサイファーでみんなを集めりゃ。上だ。一階に何かいるぞ。今僕の杖で防壁を形成します。擦り傷さ。だが少々足手まといになるな。ルリアを頼む。この場所では奴が有利だろう。まずは町の広場に出て、その後。何を言ってるの。カタリナも一緒に行こう。ルリア、今まとまって行動するのは危険なんだ。大丈夫さ、私も隙を伺って脱出する。だよ。変な気配だけど私には分かる。なんだって。そんなに危ねえやつだっけんなら。だがこの足では。ダメったらダメ。そうですよね。ありがとう。団長まで。わかったよ。前言撤回だ。まさかルリアに叱られるとは。すまない、ちょっと肩を貸してもらうぞ。ごめんなさい。でもなんだか暗い嫌な気配だから。いいんだルリア、私は喜んでいるんだぞ。昔より強い意志を主張できて。
せめて安らかに眠れ。ボン。無茶な真似を。怪我はないか？痛いところは？私は平気だよ。ふい、いきなりびっくりしたぜ。まあおかげで助かったけどよ。すみません、自分でもびっくりです。本当に驚いたよ。だが助かった、ありがとう。話は後です。急いで、こっちに抜けられそうな道があります。わかったぜ。姉さん、歩けそうか？ああ、出血は止まった。みんな、急いで脱出するぞ。